はい、どうもこんばんは。時の彩りです。ですね、少し気になる子が一匹いまして、この子なんですけど、わかりますかね。今見えてますね。ハリコ、赤ちゃんメダカの時から少しこう泳ぐのが下手な子がいるなぁとは思ってたんですけど、よく見るとね、背骨が曲がってしまってまして、その赤ちゃんの頃からですね。で、もうひょっとしたらそんな長く生きられないかもしれないなと思いながら見守ってたんですけど、すくすく成長してくれまして、今ね、周りの子たちと同じぐらいの大きさで、まあ少し泳ぐのは下手くそなんですけど、餌ももりもり食べてね、育ってくれてます。まあいろいろなね、要因があるみたいですね。でもまあ最初の30匹から生まれたメダカさんたちなんですよ、今見えてるこの池の中にいる子たちがですね。だからまあ同じ条件の中で生まれた子たちなので、まあどういう要因があったのかは僕はちょっとわからないんですけれども、でもね、まあこういうふうに他のメダカさんたちとね、一緒に楽しく泳いでご飯ももりもり食べてるんで、まあこのままですね、この子たちと一緒に成長して生活していってくれたらいいなと思ってですね、これからも見守っていこうと思ってます。また今後のためにですね、なんかまあ詳しい方がいたら、まあ対処の仕方とか、まあそういうのがもしあるのであればね、教えていただきたいなと思います。で、まあ以前から言ってたモフモフ問題なんですけれども、まあ特にね、そのエビの数はあれから増やしてはないんですが、ちょっと今回取れなかったんですけど、チエビっていうんですかね、小さいエビがなんかね、いっぱい生まれてるんですよ。だからまあこのままね、ちょっと様子を見たいと思います。まあこのなんちゃってビオトープ作ってどのくらいかな、3ヶ月4ヶ月ぐらいになるのかな。まあやっとですね、水草とかも本当こういろんなものを隠してくれてっていうかですね、どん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 成長してくれて、で見栄えもですね、だいぶ良くなってきました。まあちょっと増えすぎた分はですね、間引いたりしてるんですけれども、まあこれからですね、秋にかけてその水草のこととかですね、メダカの今度は冬支度っていうんですかね、まあそういうのとかですね、いろいろこう考えていかないといけない部分がまた出てくると思います。まあ初代のメダカさんたちもですね、こういうふうに水がめの中で元気に泳いでおりますので、またですね、これからまあちょこちょこね、問題が出てくると思います。まあこの前ですね、ちょっと野豪も見つけたんですよ、実はこの池の中でね。もう一匹見つけたってことは結構な数いるような気もしますので、まあ野豪対策とかっていうのはした方がいいんでしょうけど、どうなのかな、どういうふうに皆さんしてるのか、ちょっとね、また調べてみたいと思いますね。まあこの前の動画の中でも話したんですけれども、まあメダカさんの動画だけを上げていくっていう感じではなくて、ちょっとお仕事のですね、動画もアップしたりとかしてますので、ね、動画がですね、あっち行ったりこっち行ったり結構わちゃわちゃなってると思うんで、見にくいと思います。でもまあこれからもですね、このなんちゃってビオトープ池と、あとはメダカさんの成長をですね、温かく見守っていただければ嬉しいなと思いますので、これからもよろしくお願いします。それでは今日はですね、この辺で終わりにしたいと思います。今日も一日お疲れ様でした。おやすみなさい。